さあ皆さん左側をご覧ください。ホームでは当社のスタッフがお見送りです。ぜひ皆様笑顔で大きく手を打っていただきたいと思います。さようなら、行ってきます。バイバーイ。ホームでは当社の社長を含めスタッフがお願いいたします。トンネルを抜けましたら、また右側どうぞご覧ください。非常に見晴らしのいい場所へとやってまいりました。この辺りは炎の氷河と呼ばれる場所です。その昔亀岡城のお殿様がこちらまで魚釣りに来られたことから。左側の風景に注目です。どうぞ皆様左側ご覧ください。美しい保津川渓谷が皆様をお出迎え。桜もかなり咲いてまいりました。海岸の山々にも桜、山神楽がご覧いただけます。今になりましたら右側へと変わります。右側のお席のお客様もどうぞご安心ください。感染症防JR 過ぎまして平成3年に嵯峨野観光鉄の産声を上げております。去年の4月をもちまして開業30周年まもなくしますと開業31周年を迎えます嵯峨野観光鉄道です。左側木の根元にはライトアップ用の照明機材があります。嵯峨野観光鉄道では毎年秋から冬のシーズンにかけまして日が暮れた後の列車をライトアップ列車として運行しております。日が暮れた後の保津川沿いの列車、今年もおそらく運行するのではないかと思います。ライトアップ列車、また機会がございましたらぜひご乗車ください。さあこの辺りも桜がちらほらとご覧いただけますが、この先トロッコの沿線に一つしかない鉄橋を渡ります。保津川橋梁といいます。左右とも保津川の景色をご覧いただけます。どうぞ皆様カメラをご準備ください。では先頭から順番に鉄橋を渡ります。左側川の水量の少ない日は船はゆっくりと進み、川の水量の多い日は船のスピードは速くなります。今日の保津川パッと見たところ非常に穏やかな川の流れとなっております。運行時間は1時間40分50分といったところでしょうか。比較的ゆっくり進むかと思います。1艘約30人乗りの船、うち3名は船頭さんです。船頭さんの軽快なトークが保津川下りの旅を盛り上げてくれます。言葉じゃなく二人だけのストーリー。9時30分は嵯峨野2号トロッコ嵯峨行きご利用のお客様、同じ列車この列車の折り返しとなります。往復ご利用のお客様お乗り遅れのないようお願いいたします。じゃ右側ドアが開きます。こちらはい、お待たせいたしました。トロッコ亀岡駅が発車です。行ってきまーす。次の停車駅はトロッコ保津峡駅です。早速、ホームの端にはまだ桜がご覧いただけます。続いて、この嵯峨野トロッコ列車名物となっております。桜のトンネルを抜けてまいります。左右ともに桜の並木をご覧いただけます。昨日はまだ咲いてはおりませんでしたが、今日見てまいりましたらちょっと、ね、咲き始めておりますね。満開とは言い難いですが、
桜の咲き始めといったところでしょうか。どうぞ皆さん左右にご覧いただけますからね、ご覧ください。この沿線もここ 2,3 日の暖かさでかなり桜が、ね、見ごろとなってまいりました。まず保津川の景色は左側、最初は左で後輩になりましたら右側へと変わります。右側の席のお客様もどうぞご安心ください。もしもお席が空いてましたら左側空いているお座席ご移動いただいても構いません。空いているお座席皆さんで譲り合ってどうぞご利用ください。車内ではスタッフが順番にお客様の元を回りまして記念写真の撮影を行います。車内限定で1枚1200円です。お買いのお買い求めの出来上がりのお写真を見てからお買い求めを決めていただけます。スタッフが回ってまいりましたらぜひ笑顔でご参加ください。またこういったご時世ですので車内ではマスクのご着用をお願いしております。行ってきます。次の停車駅はトロッコ保津川駅です。早速ホームの端には、ね、この桜がご覧いただけます。続いてこの坂のトロッコ列車名物となっております。桜のトンネルを抜けてまいります。左右ともに桜の並木をご覧いただけます。昨日はまだ咲いてはおりませんでしたが今日見てまいりましたらちょっとね先に止まります。この先トンネルへと入ります。トンネルを抜けましたらトロッコの沿線に一つしかない鉄橋を渡ります。左右ともに保津川の景色をご覧いただけます。この先赤い鉄橋の下を下ります。このトロッコ列車が走行しております線路が昔 JR 線として使われておりました。今から30数年前にこの新しい線路へと切り替わりまして廃線となった古い線路を引き継いで坂のトロッコ列車が走行しております。あれはお肉です。ラフはお肉。バイバイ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 。バ